キーワードだとかそういうナンバーね、それをやらないと次に進めないって時は非常に困っちゃうよね。文章の途中とかなんで、か、アットマーク出ないのはね、もしキーボードの不具合がある場合だと、シフト押しながらね、2番押せば、アットマークは出るんだけど、違う打ち方をすればね、今までの、こう、操作でね、打てたものも打てるんだけど、それじゃ意味ないでしょ？今まで使って、どうもこんにちは。先日買いました、ミニパソコンね。ライゼン7の乗っかったやつね、2way のやつ。これでね、丸2日使ったんですけど、調子いいですね。不具合なくてね、サクサク動きます。それで、僕の知り合いもね、同じ日に買ったんですよ。で、何の連絡もないからね、いい風に言ってんだなと思って。そしたらね、まだやってなかったみたいで、ね、設定をね。で、今日、開封してね、いろいろやってたらしいんだけど、で、キーボードが変だって言うんですよ。で、僕もね、今までのこの日本語キーボードね、今まで使ってたやつをね、マウスもキーボードもそのまま、流用して使ってんだけど、で、設定も合ってるからね、普通に使えてたんだけど、で、その知り合いがね、やっぱり、Windows 11は、11用のやつを買わんと、いかんのかなって、ね、言ってきたから、で、どうかしたのって言ったら、そのなんか、思った、打ちたいものが出ないってね、キーボードね、この辺に、普通アットマークは初日本語キーボードだと、アットマーク打つとアットマーク出るでしょ？で、もしアンダーバーだと、シフトとね、このロのところを同時に押すとアンダーバーが出るでしょ？で、変換もね、なんか変だって言うんですよ。日本語変換、半角、全角。全部おかしい。で、アットマーク出ないのはね、もしキーボードの不具合がある場合だと、シフト押しながらね、2番押せば、アットマークは出るんだけど、違う打ち方をすればね、今までの、こう、操作でね、打てたものも打てるんだけど、それじゃ意味ないでしょ？今まで使ってた、キーボード、そのままのでね、同じ打ち方で出したいじゃないですか。で、それはものすごく簡単でね、これね、Windows のマークを押すとね、こう出るでしょ？一覧がね。これ、Windows 11だからね。で、設定ね、この右上の設定ってとこを押すと、これいろいろ設定が出るんだけどね。で、この左に項目があるでしょ。ここでね、ここわかるかな？時刻と言語っていうのがあるんだけど、これね。ちょっと画面、キャプチャーじゃないからね、ちょっと見にくいかもしれない。ごめんなさいね。この時刻と言語っていうとこを押すとね。ここで、何だったかな？これだね。2番目の、上から2番目の、言語と地域ってやつね。これを、クリックすると、ね。この項目にね、上から3番目、日本語って書いてあるでしょ？ね。上から3つ目に、これ日本語ってあるでしょ？これをね、クリックしてください。そうすると、言語のオプションって出るでしょ？言語のオプションを押す。ね。そうすると、これもまあ項目バーって出るんだけど、この下の方にね、真ん中よりちょっと下にね、キーボード、レイアウトって書いてあるでしょ？日本語キーボードってね。で、僕は日本語キーボードから106になってんだけど、これをね、思った通りね、今使ってるのが思った通りに、ならないときはね、このレイアウト変更ってやつね、これをクリックすると、で、僕は今設定がね、日本語キーボードになってるから、日本語用ね、106キーボードになってんだけど、これね、もし使ってるキーボードが違った場合はね、これを、ベロ出すとね、英語キーボードだとかね、一覧で出るからね。で、これ普段自分がこう今使ってるキーボードに設定して、僕はそのままだからね、これちょっとキャンセル押すけど、日本語キーボードか英語キーボードかって設定して、で、決めてからね、閉じて、PC を再起動させると、ちゃんと動きますから。今まで従来通りのね、
打ち方でね、アットマークはアットマークのところへね、キーを押せば出るようになります。で、半角全角の変換もね、今まで通りできると思いますからね。多分、その新しいね、PC を買って、キーボードが思った通りに動かない人は、その言語設定ね、キーボードのレイアウト設定が違ってるっていうだけですからね。キーボードを買い直したりとかね、そんなことはしなくて、大丈夫です。で、Windows の場合だとね、立ち上がるときに押すでしょ？ピンを。あれがね、もし設定がおかしいとね、もしアットマーク使ってる人だったらね、いきなりそこで入力できないわけですよ、ね、焦っちゃうよね。だから思った通りのこうなんていうのかな、キーワードだとかそういうナンバーで、それをやらないと次に進めないって時は非常に困っちゃうよね。文章の途中とかなんかの場合はね、なんとかいろんなやり方で出せばいいんだけど、パスワードとかなんかでね、その簡単に出ないような記号とか使ってあるとね、大変なことになっちゃうからね。はい、そういうことで、もしね、新しいマシンを買って、キーボードがね、ちゃんと打てないときは、言語をね、押して設定で、これね、地方と言語を押してね、言語と地域を押して、これ変なの出てきたよ、ね、で日本語を押して言語オプションを押して、でキーボードのレイアウト変更ね。でここで落としよう、これね、キーボードのレイアウト変更を変えてね、今使ってるのに、ここの種類をね、合わせれば大丈夫です。再起動するとね、その設定で動くようになりますから。はい、そういうことでね、新しくパソコンを買ってね、キーボードの、なんか動作がおかしいよっていう人に、ね、一回、そこをね、設定してみてください。はい、パソコンのお話でした。